東京株式市場は今日今年最後の取引となる大納会を迎え、日経平均株価の終値は今年の最高値を更新しました。今日の東京株式市場では為替相場の円安の傾向を受けて買い注文が広がり、日経平均株価は先週末に比べて112円37銭高い16,291円31銭で取引を終え、今年の最高値を更新しました。取引後の大納会には現役の総理としては初めて安倍総理が出席。来年も景気回復を続けたいと意気込みを語りました。私たちのみんなで頑張った成果、新しい政策によってですね、経済はマイナスからプラスに大きく転じたわけでありますし、来年もアベノミクスは買いです。1万300円台で始まった今年の日経平均株価は1年でおよそ6000円値上がりし、上げ幅は世界の株式市場で最大だということです。